はい、皆さんお世話になります。今日はね、スピナーベイトを使ってカニを釣っていきます。見えますかに？動いたらバレるけど。でかいこいつ。めちゃんこでかいこいつ。よっしゃ。はい。スピナーベイトでカニが釣れました。以上です。カニ返します。